ちょっと変わった新婚夫婦。仲良く行こうよ物語。妊娠してから4時間に1回目が覚める。私は4時間に1度トイレに行くことと、とあることをやっている。それは、夫のいびきを止めること。仕事のせい、体重増加のせいでいびきをかくようになってしまったのだ。私はいびきを察知するとすぐさま、おーい、と叫ぶ。夫はすぐごめんしちゃえ、と言った。謝られたからなんだか申し訳ないよ。旦那にはさ、このことを伝えると全く思えていないっていうのだ。じゃあいいか。ぐっすり寝たいねと思った方はチャンネル登録、コメント、いいねお願いします。